金沢ビーンズ名分堂書店にやってきました。木曜日のブックマーカーの8月のラインナップをね、今表さんと決めてきました。たくさんね、無駄話もしましてね、楽しかったですね。というわけで8月はどんな本を紹介するのかご紹介していきましょう。まずは8月の第1週6日ですね。いつの間にここまで変わった学校の教科書ということで、私たちが子供の頃に学んだ教科書と今の子たちが学んだ教科書って結構こんなとこが違うの、こんな風に今の子教わってるのって思うところの発見がいっぱいあるんですよ。それをまとめた本ということで、結構ね、歴史とかだけじゃなくて科学的なところとか英語の習い方とかも違ったりするということなので、それを皆さんと一緒にこうチェックしていきたいなというふうに思います。新しい発見があるかもです。で、続いて8月の、第2週が13日かなですね、はい、がこちらです。これちょっとね、先月か先々月でしたっけ、かなり話題になりましたけれども、村上春樹さんの猫を捨てる父親について語る時ということで、ご自身初めての自伝的なお話なんでしたっけということで話題になったということなんですけれども、どうしてこれを8月の13日に紹介するのかっていうことも踏まえてですね、お話ししていきたいと思いますので、お楽しみ。そして第3週は、13の次は20日ですね、です、はい、は怖い話でいきます。文豪たちが書いた怪談ということで、これラインナップ見てもらいますと、夢の旧作さんとか、森鴎外、芥川龍之介、あと我らが室生犀星などなど、こういった文豪たちがですね、怖い話を書いてて、それだけをこうギュッとまとめた文庫本になってるんですけれども、これはね、きっと文豪たちが書く怖い話はめちゃくちゃ怖いと思うので、これを見てみんなで一緒に怖がりましょう。夏だしね、怪談いいですよね。そして最後の週、8月の27日はこちら、世界は贈与でできているということで、これ贈与って書いてあるし、資本主義の隙間を埋める倫理学って書いてあるので、ちょっと難しい経済の本かなと思ったんですが、これ作者の方が哲学者の方ということなので、こう経済がどういう風に回っているのかっていうこと、おそらく哲学の観点から考えて教えてくださってるはずなんですよね。ちょっと中身見てみますと、映画とか漫画とかそういったものを例に挙げているので、それも踏まえてちょっと面白く読めるんじゃないかなというふうに思います。最後の週はこちら、世界は贈与でできているをご紹介します。さっさっさ、表さん、これで4冊の紹介が終わりましたけれども、はい、逆です。逆、はい、逆です、はい、こうで入って、これで入ってるんじゃないですか、私たち入ってるか、はい、多分入ってると思います、はい、皆さん8月も木曜日のブックマーカーお楽しみに。